韓国のハロウィンについて井戸ちゃんのメルマガで書きそうなやつ、ね、いやもう今日書いた、明日書いたんだ、まあ、でもさ、ね、韓国ってやっぱ激しいからさ、はい、あれでまた大統領の責任だとかあるよね、ありますあります、セオル号の事件みたいな感じだもんね、誰か絶対吊るし上げて無期懲役とかなるんだよね、そう怖いよ、恐ろしいよ、恐ろしいよ、ね、いやあの国は本当情熱の国ですから、恐ろしいよね、絶対誰か主犯格を見つけないと収まらないですよ、そうだよね、はい、140人も死んじゃったからね、153人か、日本人も2人いますし、やばいよ、やばいっすよあれ本当に、でもだからイテオンではねえハロウィンとかできなくなっちゃう、できないでしょうね、確実にもうなんかイテオンクラスのあのハロウィンのシーンも見れないわけですねあそことかなんか削除されそうじゃないされそうですよ、ね、されそうだよ、ね、すげえ大事なシーンなのに行ったことありますイテオン、あるよね、ありますよね、それは普通に行ってるよ、いますよね、うん、あそこのあの坂道は知らないですけど、覚えてないです、いや俺はあの坂道は知ってるんだけど、確かに坂道だ、ね、坂道ですかね、うん、あそこね、いやでも渋谷もあんなとこあるもんね、渋谷でも発見町とかさ、発見だなんとか、あの道玄坂小道とかね、うん、でもあんなに人集まんないですよね、さすがに今ね、センター街だけじゃないですか、言ったって盛り上がってる、スペイン坂ね、スペイン坂みたいなところ、スペイン坂そう危ないかも、危ないよね、危ない危ない、スペイン坂やばいよね、うん、危ないですね、うん、あっちは若者が多いですからね、うん、今日なんかどうなってるんだろうね、今日そうなんですよ、今日ハロウィンだもんね、今日当日です、だから今日当日なのになんで今日この日選んじゃったんだろうってさっき2人で話してて、なんでいやなんかいいじゃん、なんかだってみんなうずうずしてるかもしれないじゃないですか、ハロウィン行かないか行かないかこの配信見てる人はハロウィン行かない人たちですか、ハロウィン行かないでしょ、行かないですよね